はい、こんばんは。やべえ。どうしたあの人。こんにちは。ありがとうございました、お話し会。朝から。大人はこっち最高、ほんまに。そう。なんかね、先輩とかが大人っぽいコーデしてるじゃないですか。ちょっとね、憧れてやってみました。配信してるってさ、うん、言ってて、うん、いろんなことをちょっと言いそうやから弥生坂でお出かけ行きました、昨日。あとこれ楽しみね、今日の6時から見てください、ぜひ。アミ、うん、そう、今日の6時からです、聞いてください。たけぽんさんのツイッター見ましたか。坂下真子の川上千尋愛が溢れ出るかなんか書いてました16日公演出ますか、わかんないです、まだ。今日はありがとう、かわいい、ありがとうございます。全身ね、多分これわかる、見えないやん絶対ワンピースなんですよ、とりあえず今日はありがとうございます。お腹すいた、ケータリング食べた、アリサ食べた、めちゃくちゃ美味しかった。360個そう、10個食べた。ちょっと皆様告知させてください。うん、いいよ、さっきアリサのじゃあ、三平のショールームで告知したから。待ってね、待って、あったあった。MNB48 オフィシャルショップナンバ店にて12月10日から私の誕生日メッセージボードの提出を開始します。記念すべきお誕生日は12月24日ということで、皆様ぜひぜひ聞きに行こうかな。マジで嬉しい、うん、嬉しいんや、嬉しいよ悲しいっていうやだ、悲しい。書いて、じゃあ名前残さずにメッセージだけ書いてください。おまこって書いて、おまこ、嬉しいですね。私青いんですよ、これは。なんで青いんでしょうか。青いの嬉しいんですよ。12月だから、いや、レナさん黄色だから、なんででしょうか。等身大ボードを見てきたよって書いてあるね。あ、嬉しいです。私サイン書こうとね、思いながらもね、どうやってサインに書けばいいかわからない。あ、あれかな、炎も青いから八木の色かな。八木、あ、確かに青もあった。でもじゃあ絶対八木やん、嬉しい。私青大好きなのでね、やったですね、嬉しいですね。ぜひぜひ皆さん書きに来てください。ティッシーさんの書きに行こうじゃあピートさんの先に行こう。うん、いいよ。あ、ケイトさんにな、リサの話したで。さ、ケイトさんってさ、何やってんですか。ん、何話したん。リサの話してん。ユニバ行った時にさ、あのリサにめっちゃ羨ましがられましたって言って、なんかリサは、あの、多分ケイトさんが思ってる以上にリサはケイトさんのこと好きですよって話しとってん。ね、エヴァちゃん可愛いよなって、なんか今日年下って絡めるか分からへんって言ったんですか。嬉しいって言ったよ。嬉しい。あ、私も嬉しいです。でもね、あの、残念なことにね、私がね、とてつもなくコミュニケーション能力が皆無であり、私も皆無やで。陰キャで、陰キャで、陰キャで、学校もやばいので、ちょっと陰キャが炸裂して学校やばいので、そうそう、あの方にね、申し訳ないんです。お話し会の時陰キャが爆発して頑張って話そう、うん、話せるようには最近はまだなってきたんですけどね、うん、やばいですよ。リアルの方がまだ話したんですけど、オンラインはそのラグもあるから、うん、余計話しにくくて、もうね、陰キャですなと、多分初めて来た方は、あ、陰キャだ、学校の中学生の陰キャだと多分思うと思うんですけど、怖いやろ。でもそんなね、陰キャのね、中学生もね、楽しんでいただいて、その今アイドルになりたいけど自分は陰キャだからちょっとなと思っている人に希望を与えれるような存在になりたいと思います。ありがとう。西野七瀬さんみたいな人いるな。ほら、ケイトちゃんとコナンの話でもしなくて。ケイトさんの推しは誰だと思います。私知らないの、誰だろう。コナン好きなの、ケイトさん。フォローはしてないよ、でも、ね、コナンのアカウント、うん、この前ジオさんと見たんですけど、マジで1月6日がやばいですよ。ミサちゃん面白すぎやって、マジでやばい。おお。黒金サブバニー、皆さん見に行きますよね。黒金サブバニー、マジでやばい。
こういうの私だけ、こっちか、うん、多分日暮らし重曹しやと思う。目が目黒日暮らしやばい、なんかよく喋る陰キャだなってきてんだよ。え、慣れたらいいんですよ。もう仲良くなったら余計に喋るんですけど、仲良くない人との陰キャ、このよく喋るって人と喋らない人の差が激しいの、うん、何かを超えたら喋る人、喋る人はじきは全員喋る人、何かを超えたら喋れるようなんだけど、うん、そのね、超えるまでが長いの。お披露目まで喋ってなかったよ、うん、超えてなかったの。マジでヤバい人やと思った。あ、さっきゆきのと私とりさとみひなとやよいで、うん、あの8期密着を見てたんですよ、シャープ2の、うん、見てたんですけど、マジで第三次審査っけ、あれ、うん、ひどすぎて、みんなもうゲラゲラ笑って、マジでもう死にました一回これがね、いいですね。やめてください、いい味を出して、やめてください。もうダンス審査とかもう絶対に見れないですね、うん、二次審査みんな見ちゃいけないよ、1話以外を皆さんに見ましょう。はい、え、でも合格してからの方が私ビジュがいいので、どう考えても絶対そうやろあの前髪爆発なので、カモネギじゃないんですよね。でもあれ、そういうのしてる、してるなあ。さっきな、三次審査のやつ見てギラギラ笑ってんな、うちら。すげえギラギラ笑ってた、やつでこれ見えないな、うん、多分人のやつを見るのはいいけど、自分のやつを見るのは悲しいですね。あやぴょんマジ取れ高いよな、うん、8期密着かわいい。 NAB のアンミカさんになりそう、リサちゃんやってハッピーラッキーラブドチュルズピーちょっと本当にみひなのスマイルを見てください皆さん。いつでもスマイル、あんなもん受かるしかないやん、マジかわいい、ありがとう。私がね、こうさ、自分自身でダンスやってもないやん、歌をやってもないやんか、うん、そしたらハキハキしようと頑張って、なんかオーディション受かり方みたいな、ハキハキしましょうみたいな、こんにちは、ハキハキした方がいいんだと思った結果、マジで怖かったもん、オーディション中な、怖かったもんね、変な人やと思う、変な人やと思う、マジでやばいと思った、変な人やけど、うん、なんも変な人やけど、知らんかったからさ、そもそも、うん、なんかほんまにマジでやばいと思った。今はさ、変な人なのは変な人やけどさ、話せるやん。何が変なの？一人でずっと黙々となんかやってんねん、うん、なんか喋ってるし、なんか喋ってるし、なんか急にスイッチ入るし、フリーレの時からも指逃げの感情がこもりすぎて、うん、目が…そう、はーしーたーみたいな、そう、やばかった、そう、感情豊かやなと思ってたよ、ほんまこれ何パンですか？チョコツイスト3本入りです。だってここに呼び出せね、どうでしょう。ここに呼び出す全員変や言ってたやん先生。変の度合いが違う、なんかタイプが違う。うん。変なんはベースとして、うん、やばいね。そう。変っていうかやばくない？やばい。そう。待って。なんか怖い。変なんは全員変やね。うん。それはそう。けど頭一つ抜けてる、うん、偏差が、うん、アイドル第一印象でやばかったやん、うん、あ、でも何気見えなきゃ一番先生と思うね、8期で、うん、変わらない、いやー、えだいぶ変よ、どこが、いや、オーディションでイエーイやで、いや、普通やと、まだまともな人間やと、8期生で見てください皆さん、変、やばいは変やん、やばいは変変ランキング的にはリサ1位や、マジでそんなことないって、弥生も変や、弥生はなんかやばい、弥生はなんかいい子ちゃんなふりして、うん、本番前に急に変顔してきたりとか、そう、秘めてるタイプのやばいよな、そう、やばい、ヒカルやって、あ、うん、ヒカルも変、化けの皮剥がしたい、早くヒカルの、なんか分かる、8期の前ではもうやばいわ、そうそう、皆さんに知っていただきたい、ヒカルやって私はトップでもないの、1位でもない、アミも変やな、あ、アミよ、いやけ松作やばない、松坂行っちゃえば、ほんまに松坂やばい、去年の89歳のクリスマスパーティー、あれもうクリスマスに公開したかな、去年のハッピーバースデーディア、リリリサーちゃん気まずい気まずい、とりあえず自撮りしとくみたいな、うん、みんな変です、全員変やから、ほんまに間違いない、うん、全然
これ壁さん撮影の時かな、マスカフ。いやこれをなあと10日後にあげるっていう。なんで？だから楽しみにしてる。ちょうど1年前のこの写真。うん、だから楽しみにしててください。懐かしい。え、今何してるっけ、うちら1年前の今日何日？え、ちょうど合格発表とかちゃう。いや、あと2日後にセレクションや、最終審査。うん、だからあ、秋葉先生が帰ってきた今日今日、1年前は今日秋葉先生が帰った日です。どうなって帰った日で A グループです。はい、一緒ですね。 A グループ一緒なんです。 A グループのレッスン中に、じゃあ昨日ちゃう、それ昨日、明日が合同レッスンじゃん。で、ほんまや。で、今日 B グループが脅されてんね、 A 怒って帰ったから。ほんまやろ、昨日怒って帰って、明先生が、うちらさ、結構さ、何してたやん、歌ってた人やったやん、うん、なんか体温提出忘れじゃなくて、なんか歌ってなさすぎて、踊るときに声がちっちゃかったのか、はあ、で、帰ったんですよ。なんか歌うのがアイドルの仕事で釣ってるよって、うんうん、バカどなって、うん、まあ、最初はなんか本気で歌ってたら何よるみたいな、うん、で、まあ、手あげます、なんか、うん、まあ、最初死にみたいな感じだったんけど、急に怒鳴り出して、うん、帰ってなんかみんな追いかけに行ったやん、うん、で、マコとかマコ、ミオチ、アヤピオンは今だから言えるけど、うん、まあ、絶対帰ってこへんなと思ったから、うん、ただついてっただけやけど、うん、まあ、絶対帰ってこへんやんとか思いながら、もういいやん追いかけんでとか思いながらついてきました。で、今日はその教訓を生かして B グループに戒めをちょっと受けてた日ですね、うん、で、明日に合同レッスンがありの最終審査ですね。最終審査の日さ、控室とかやったやん、うん、ホワイトボード置いてあってさ、たくさんが座っててさ、だった瞬間バーンホワイトボードガーンやんな、手を置いてるところにドーンってぶつかって、懐かしい。おもろい、あれ懐かしい、うん、合格発表クリスマス前後違うんですよね。クリスマスはもうあれ、レッスン始まったな、うん、お披露目に向けての。そうで、今日は何の日ですか、みんな、え、クリスマスですみたいな感じだった。違うわみたいな、なんかあれやん、ストレッチ始まるぐらいでさ、途中ぐらいにさ、うん、なんかもう今日はやめやみたいな、うん、で、え、なんかしたと思ってさ、うん、また怒られるのかなとか思ってたら、クリスマスパーティーやみたいな。で、なんかコスプレして出てきたやん。え、そ、え、なんか様子がおかしくて、そ、 そ、 う、 そ、 う、 そ、 う、その日の朝からなんかトナカイの着ぐるみ着たあきら先生が待ち構えて、おはようございますみたいな、うん、それでオープンカーで帰るっていう、ほんまに懐かしい。ありなついやん、みんなどこ行ったん、ちょっと呼んできて。今は人のことばか見てないで。ちょっと探しに行こうとしてた。そうか、雪乃は、うん、トナカイの着ぐるみでオープンカー。そうなんですよ、オープンカーで。これこうやってやったら全身見れるかね。え、気づいてしまった。お、いけんじゃん。見た、違うと思うけどな。ミヒナが可愛いミヒナが来たぞ。イエーイ。ミヒナ見て吐きそうになってるって、あのさ、キモいんかと思った。そう思った。そんな嫌いな。とさ、皆さん、何ですか？ほら見てください。ん？リサ？ん？え、なんか中毒されます、私みんなに。怖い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 、助けて。冬将軍のリフレット、うーん、明日もね、あれ、お話し会なんで、皆さん明日クリスマスのあれですよ、皆さんクリスマスのあれです。坂田はどこ、今お話し会中じゃないですかね、わからないですけど、今日は会ってないですね。昨日ね、弥生坂でそう食べに来たんですよ。
アイスね食べに行ってて1ヶ月ぐらい前から言ってたんですけど、やっと会って、で食べアイス食べに行って、そっからなんかいろいろして、あ、携帯ケース買いました、ちょっと猫のやつだったんですけど耳汚れすぎて、けど帰っても猫の携帯ケースです、クリアのウィゴーで買いました。でそれからなんか夜ご飯食べに行かへんみたいになって、しゃぶしゃぶ行って3人でめちゃめちゃ食べて、でミヤともしゃぶしゃぶ行ったよね、一回行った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 、同じ香りやったくない、あれも違うで、克服の収録終わりや、あ、そうや、懐かしい、前半組で全員で克服、やばい懐かしすぎる、前半組全員で行って、リサ、ミサキちゃん、あやぴょん、マコ、誰やっけ、誰おったっけ、アミ、え、覚えてない、カセで覚えてないわ、え、お化け屋敷の人、うん、違う人か、あ、アミ、光る雪の、いや、え、あれ後半やろ、あれ後半やわ、何したっけ、ここ、あ、やよい、あー、ほんまや、やよい前半やった、克服マジで懐かしすぎる、なあ、楽しかった、全然楽しないわ、私ビリビリしただけ、めっちゃおもろい、私辛いもの克服しただけやで、いいやん、克服しただけいいやん、私はね、めっちゃしんどかった、克服しないよ、この前もイケホノの坂上がり、イケホノや、あー、おもろい、あー、懐かしい、懐かしい、いいね、映画いた、うん、秋名さんの映画いた、懐かしい、タコはさ、ほんまにやで、マイネのアウトドア配信は楽しみにしてください、マジいいな、めちゃめちゃ寒かったんですけどマジで楽しかったです、マジでな、寒そうやった、えぐかった、マジで初めて今年霜焼けになると思った、いい、霜焼けになったことないけど、なんてことない、ない、強っ、ここでメイクチェック、それ友達にタンプレでもらったやつです、かわいい、最近出会ったリップ、ラカのリップいいですね、これそのメイクポーチでまこと分かるの、これリオールのやつ、メイクポーチにそのでっけえクマくんのマークぐらい、あ、これクマさんなんだと思いますか、皆さん、クマさんです、このクマさんはクマさんです、クマさんなんだと思いますか、皆さん、うぜぇ、クマさん、このクマさんなんだと思いますか、チヒさんにもらったか、うん、チヒさんとおそろっちなんです、うぜぇ、なんでね、うん、皆さん、このクマさんなんだと思いますか、うぜぇ、え、聞いてほしい、これな、うん、プレゼントしてん、チヒさんでな、うん、それでな、最初はなんか家におるみたいな言ってて、うん、でそれでな、最近なカバンを買い張ってん、ちひさん、はい、うん、それにつけてくれてんのよ、やばこのくまちゃんだけ、このくまちゃんだけつけてくれてんの、もう好き、は、好きやん、そんなな、好きやん、なんなもうな、うちらナンバーゼロ組のさ、うん、の TikTok を見たらさ、ケイチャさんとマカ楽しそうにさ、こうやって、うん、そう、やってた、流行ってするのは、まあね、ケントさんと仲良しやから、そんなこんな未来を想像してさ NMB に入ったわけじゃないんですよ、なんかこんな同期がケイトさんとさ仲をちょなんかめちゃくちゃ仲良くするんじゃなくて、自分がケイトさんと楽しくさ、ちょっとでもケイトさんがさミサのツイートしてたよ、してたよ、いや、マジで嬉しい、そう、ちょっと私はね、なぜかね、あのね、ホームにケイトさんのツイートが流れてこないの、明日チーヒーさんと写真撮る約束したから、わかもうルンルンやね、へぇ、もう明日生きれるわ、だからもう自分はマジで、え、じゃ聞いて聞いて聞いて、いいのな、それよりも審査がずっといいなさん好きって言ってて、うん、でな、入ってからもう、え、いいなさんやみたいなって、うん、そしたら、え、ショールームの時から言ってくれてた子ってやれすぎて、あ、これアメちゃんあげへんとあかん子やって言われて、で、ナンバーザールの時にチュッパチャップス2本もらいました、ゆいちるや、そう、ゆいちるなんですよ、私は今月の目標はケイチル公認ですから、先輩にはガンガン行ったもん勝ちが出てきてね、あのね、緊張よ、え、じゃあ皆さんはガンガン行けるんですか皆さんがメンバーになって頑張っ、あのなんかすごい緊張の中みんなでスマイル歌って、緊張の中頑張って、なんかさ、いろんな人に飛び火してんねんけどなあ、ちょっとな、頑張って、なんか動画なんか受けてんの、なんかこう踊って、マジで緊張の中踊って合格して、好きな人に会ってグイグイ行けますけど、後悔するやん、そう、わかる、それでなんか後悔するより先に動かないと、そう、やっぱしてからじゃ遅いんやって、アイドルって儚いものやから、そう、終わりがあるわけよ、いつか、こんななんか人生教育みたいなされてる、私はリサちゃん、まこち経由でケイトさんと仲良くなれるでやって、まこち経由は嫌だ、まこち経由は嫌らしいです、まこち経由はなんかプライドが傷つくよね、死ぬなんかね、うん
ちょっとさ。